なんかこういうさ、ちょっとずつこうやって登った方が実は楽なんだけど、てかマジでこっちの方が楽かも。ほんと。小刻みジグザグ。じゃあそれでしばらくやってみようや。そうだね。小股歩きしてる。小股歩きしてる。結局ね、俺の太ももなんていうのは、そこらにいる女子高生1体分の重さぐらいがあるわけ。一体って言うな、人間を。2体、2なん体。や、女子高生に恨みあんのかなんか。だからその女子高生1体を常に持ち上げてると考えた場合、はいはい。もも上げがね。もも上げがやばいわけですよ。でも斜めにしたら、歩いたら女子高生をずって歩いてるようなもんだから、ちょっと軽くなると。ちょっと軽くなるよね。いいやん。康介さん、戦いの中で成長してるやん。少年漫画の主人公やってますやん。さっきだったらこういうところに飛び出てる。こういうところ崩れるといけないとか、気をつけるんですよ。映画だ。ほら、成長してる。いいよ。ほら、褒めてるから気持ちよくなって。いいじゃん。だいぶ上がってきた。これさ、俺何回も振り返ってまうんよ。もう振り返るたんびにすごい景色やねんけど、そうだね。ちょっとずつ姿を変えるからおもろい。そうだからなんか、ご覧いただいてる皆さんは、ほんのちょっとやっては休憩してんじゃんと思う感じなのは俺もわかんの。編集の都合を考えてもうちょっと歩けようと思ってんだけど、自分の体を。でもこれぐらいの小さいインターバルでも景色がどんどん変わるね。そうやね。変わる。絶対あそこ火星だよ。あの火口なんかさ、最初内側見えへんかったのにどんどん見えるようになってきて、本当だ。穴の中がどんどん見えるようになってくる。穴の中。広がった穴の中が。昴生さん、下手すると2時間かかるかもとかって言ってたやん。でもその時に俺らを抜かしてった人が今帰ってったよ。そうだね。だから2時間は言い過ぎ多分。そっか。もうちょいよね。遅すぎるのか。まあ撮影しながら行ってるしさ、あれなんだけど。これ食べなきゃいけない。食べてよ。スポーツ羊羹。切らずに真ん中を押すだけなんだね。開いたよ。ブリーンってほら。ブリーンって出てきた。できた。なんかほら、こうやってできた。出てきた。チュールみたい。甘ったるい。でもこれが大事なんでしょ、きっと。113キロカロリーだって。まあ長い時間歩いてるからさ、栄養失調みたいになるからね。なんか、これはだって黒糖食べてるから大丈黒糖？ミネラル含まれてるからね。カリウムもマグネシウムも豊富なんでね。黒糖ね。沖縄黒糖みたいなやつ。それも純粋な黒糖かな？なんかなんかサポート飲料入ってなくて。サトウキビと黒糖。じゃあもう本当に沖縄産って感じだね。って書いてる。黒っこって書いてる。なんか俺にね、蜂が群がってるからね、ジャンボ。ちょっとカメラ一回渡していい？大丈夫だった。動いてないと蜂が群がるの。甘い匂いしてんのかな？そうかも。さっきミントを塗ったのに。この自然のパワーが強すぎて、ただの虫除けなんか効かへん。そうか。赤い方をついにやるべきかな。赤い方。赤い方。多分、ここにシュッシュってやるやん。蜂ここに止まるとわざとここに止まってピトって止まってって見ると
バーカっつってそれぐらい強いここ。むかつくわ。今、まあ朝ね、早く動き出したんで、まあ12時半ちょい過ぎなんですけど、河口をさ、見ようと思ったんやけど、もううがすっちゃってね、多分見えないんです。この後ろのこのケムケムした感じだ。でこれこのまま登ってって、まあ動画的にさ、河口ちょっと見れへんかったねってなって、でもうちょっと歩いて、じゃあ魔女の瞳を見に行きましょうと。で魔女の瞳って、なんか曇ってるから反射もしてなくて、魔女の瞳もなんか微妙やったねってなるとする。そしたらさ、じゃあもうしょうがない、見てくれてる人にも申し訳ないし、河口お鉢巡りしようか。行かない。絶対行かない。行かない行かない行かない。なるやん、流れ的に自然やん。自然じゃない。自然やん。提供せなあかんやん、ミルスペックアイズは。絶景もうを十分提供してるよ。絶景をさ、いや、そういうのはもう若手に任せるよ。若手よ俺ら。まだ違う、そうじゃない。まだ1年違う、半。フィジカルに若手。いやいや、若手、もうペーペース。無理無理無理。 YouTube いや、それはペーペーよ。ペーペー。ペーペーだからといってね、体力に無理が効くと思ったら、精神力、そんな今の Z 世代の若者たちはそんな精神力求めてこないから大丈いや、うちの視聴者層40代以上がかなりを占めているので、夫。スポコン世代や。本当だよな。そういうの大好きやんか。迷惑な世代だよ、本当に。本当に迷惑だ。でさ、ここにね、魔女の瞳五色沼まで40分って言ってますね。1.2 キロですね。でもうちょい先進んで、こっち側にはね、浄土平駐車場、俺らスタートしたとこ、30分って書いてある。ここまでが30分の距離なの？帰りの方が早いってことかな。え結構ガチショックなんだけど。どういうこと？転がり落ちろってことだ。無理だろ。だからさ、だから今ここまで40分、30分の距離でしょ。だからここ彼ら的には、主催者的には、こっからの方が遠いわけじゃん。五色沼まで。じゃあこっから五色沼までは40分。そうで、ここから駐車場までは30分。私たちは30分のところを約2時間ぐらいかけてきた。かけてきたね。でも次のコースは40分。そうだね。そうだね。だから30分プラス10分だから、俺たちここから2時間半だよ。でもみんなさ、俺らの他にも登ってた人さ、いや結構こっから1時間ぐらいかかりましたよとか言ってたよね。適当にも程がない？適当じゃないんじゃない？福島の人そうなんじゃない？福島すげえな。なんもや。これさ、菅平って読むんや。これでラグビーの聖地。走れ。ダボスを。避難小屋。避難小屋入ってみようよ。寝ようと思ったら寝れるんでしょ、ここで。よいしょ。避難小屋ってこういう感じなんだ。ああ、なるほど。初めての体験。避難小屋です。避難小屋。今日ここで寝るか。そうしようか。ほら、マットも置いてある。本当だ。すごいね。焚き火は現金です、中では。まあ、そりゃそうだよね。土間でご使用くださいって書いてある。すげえな。でもこれが命を救う場所なわけだ。そうだな。トイレもあるの？完璧やな。トイレは有料やったりするんやろか。チップトイレ。あ、ほんまや。ほんまや。1回100円程度のご協力ね。そうやろね。あ、そりゃそうだよな。
こんな場所でした。こんなとこ管理するの大変やもん。この裏に行くわけだ。なるほど。ああ。行くわけだ。せやな。ここでもなんか田舎のみたいなもんじゃん。あ、でもまた雲が晴れてきたよ。もうちょいやな。あ、すごい岩場出てきた。ジャンボ、あ早く来て。大変なところ見つけちゃったんだけど。あの上に。これな。すげえな。こっちもか。そう、上。なあ、今人がいるとこね。そう、この辺。ここまで行く、ね。やばない？やばい。わあ、ちょっと気合い入れていかなきゃダメだ。そうやな。怪我するわ。霧が晴れてきた。なあ。で、俺ら雲の上におるよ。本当だよ。これすごい。ちょっと感動してきました。なあ。みんなさ、雨降ってきたから下山する中さ、登ってよかったかもしれん。なんかあるかもしれんよ、これ晴れてきて。そうなんだよ。これさ、あ一個さ、みんなに大胆な告白しなきゃいけないことがあって、インスペックアイズ。どの山に登ってるか分かってないんだよね。せやねん。あのさ、まず1個目の目標はよ、上上がって火口をね、引きで見たいねっていう話だった。そうだね。もうお鉢どっちっていう状況。しかもお鉢登山路をガイドはしてもらったんだけど、結局どの山がどの山っていう名前が分かってない状態で登ってるから。そうやな。どこに登ってんの俺ら。分からへん。ちょっとほら映像的にはさ、今編集して、この山に登ってるのか、この茶色い方の山、それとも左側のこの緑の山に登ってんのか、どっち？分かりまへん。しかももうこの雲のせいで知る術がなくなりました。そうだから結局今日頑張って山頂を目指しますし、もうこうなったら意地で行きますよ。だけどどれに登ったかがわからないっていう、山登りチャンネルさんから見たらありえない現象が起きています。まあまたさ、晴れた日にリベンジすればええやん。そうだ。嫌だけどな。紅葉の季節にでも嫌だけどな。嫌だけどな。40分経ってねえぞ。ゆっくり行こう。そうだな。まだ1時ぐらいやから。ギリギリ見える。ほんのりね。お鉢。これお鉢なんですよ。そう。まあちょっと角度がね、別の山のあれで隠れちゃってるんやけど。そうだね。でももうちょっと登ったら全体が見える位置には行くんやけど、雲がどうやろうなっていうね。そうだね。ちょっとこの後見えるかわからないから、もしかしてこれがベストショットかもしれないから。一応ね。ちょっと一応撮った。ちょっと見えてんじゃない今。ほらほら火口が見える。右側が見えてきたよね。ほんまや。火口がうっすら見えてるな。うっすら見えるね。
今ベストじゃない？今ちょっと見えてきた。もうちょいや、もうちょい。もうちょいです。もうちょいなんだよ。もう見えてるんですよ、目の前に。そう、多分日本代表も憶測するとそうじゃないかな。何？英会話とかそうなんですけど、あ初心者から中級になるの簡単なんですよ。あ。中級から上級になるの大変なんですよ。なあ。上級からさらに超アドバンスみたいになるのがもっと大変なんですよ。ほう。やっぱりこういう曲線なんですよ。この山それ。これは上級への道。そう、最後の角度を鋭利にしてきやがってんじゃん。やだもう。うん。だいぶ楽しんでるよ。うん。何？ちょっと待って、私の文句聞いてる場合じゃないわ。お鉢。うわー！最低な画角だけど。画角終わってるけど、これさ、でもチャンスあるってことや、登り切ったら。そうだよ。行こう。ちょっと元気出てきた。ああ。今お鉢にパワーもらったわ。目標ができるとね。ちょっと頑張ろう。切るからやってられない。いや、めっちゃ登んの早なってるけど大丈夫？いやもう、ジャンボのおチームを。死なへん後で。だけど遺言は残ったから。いや来たよ。なんか見えてる。いっぱい串刺しになってる何か。上がりきってもうちょい。着いた。出た。空気大感謝塔って書いてる。じゃあ振り向こう。お、見えてるよ。奇跡じゃん。お鉢が見えてます。見えた。しかもちょうど空気が晴れた。やりましたね。やった奇跡。奇跡。絶対見えへんと思ってたら見えたわ。本当だよ。ねしかも、え。登りきった登り切ったね。最後怒涛の追い上げやったね。そう、もうあそこでチンタラやったら負けたと思って。奇跡。登り切って振り返ったら出てたね。お鉢見えてたね。すごいね。やっと生きたと思った。やりましたね。そんな5分ぐらい今近かった。ほんで今ね、気さくなマダムからの情報でね、そう。この先もっとすごいの見れるよって言ってくれて、いいの見れるよって。ね、行かないとね。行こでもせっかくだからさ、ちょっとこの頂上ご紹介しましょう。そうやな。なんやろこれ。空気大感謝塔。そうだね。空気に感謝してる。そうだね。そのままこっちに。よいしょ。頂上です。どういう意味なんかはこれ分からへんけど。そう、とにかくここの山が何山かも分かってないから。分かる範囲でこの辺に書いてます。ポンってね。何か分からなくても達成感はあります。そうだね。ここはご褒美が分かりやすい。これがあって、パッて反対側見るとお鉢がボーンって見えてるから、そうだね。分かりやすいんですよ。感動的だよ。感動的。で歩いてきてる時も振り返るたんびに絶景が変わっていくっていう、ね。そうだね。良かったんじゃないかな。あとなんかこの山の景色もそうだけど、天気の変わりやすさに逆に今日は味方されてる感じがするね。ほんまやな。人がさ、みんな急いで帰っちゃってね。そう。もう今貸し切り状態。貸し切り。そのさっきお会いしたマダムと私たち3人だけで、マダムも
下山されてるかそうやな。ら。今てっぺんに2人だけ。ほんで、貸し切りです。そうマダムから貴重な情報をまたもらってね。なんと駐車場は24時間やってるから。そうなんです。夜中でもいいよって。ね。ゆっくり帰ってきてくださいって言ってましたよっていうことで。そうだね。安全な範囲で、それぞれの装備によって、安全の範囲は変わるだろうけど。ここ全体的にきついけどいいよ。ただ俺すごいこと言っていい？今日の山は、ハイキングです。お？すごいこと言った。今までの常識を覆したぞ。高山トレーニング、高地トレーニングか。的な意味での辛さはあるけど、道はある程度整備されていて、で、命がけで怖いことっていうのは特になかった。そっかそっかそっか。疲れたけどね。そうやな。つまり、これは私の中でいうハイキング。ハイキング。難易度高いハイキング。ハイキング認定いただきました。そう。だから、ブーブー文句言いながら来たけど、すごい感動的なんで、ぜひここは皆さん来てみてください。おすすめいただきました。ほんで終わった気分になったらあかんねん。そうだね。まだあるから行きましょう。よし。やばいよ。青いやん、ちゃんと。これすごい。怖いくらいだよ。ちゃんと見れたな。見れたね。うわ、今鳥肌立った。全然雲かかってないよ。これはすごい。あそこまで行くのは無理なんか。無理だよ。さすがに力行くのは危なすぎるよ。すごいね。感動的でした。もうフルコースですか。全部見れましたよ、僕は。やったー。頑張った甲斐があるぜ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、皆さんもね、楽しんでいただいてるかもしれない。もうこれを機にチャンネル登録とね、高評価ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。頑張ってるんで。じゃあ皆さんまたお会いしましょう。See you.